縮むんだ。縮むね。ほんと見事なぐらい縮みましたね。久しぶりだね。今季初めてですイエイーイ。エーイイエーイすげえ。すげえ対抗だな。最高すごいね。鱗とかやばいっすよね。かっこいい。なかなかかっこいいですよ。なかなかね。いいね。腹がやばい。あ、うんこ出てきた、うんこ出てきました、うんこおおおおおおお。新聞紙まだ切ってない。まだ段取りができたの。バカなのな。いつもの段取りと違うから。おい。ラーメンヨハネからね。一回水分だけ取りたい。水分取らせてくださいね。水分だけ取らせてね。今季一発目か。にじむかな。よいしょ。中田株急騰。中田株急騰みたいな。すごい偶然のあれだね。もうすごいね。偶然も。ね。巡り合わせるとこは。取るこれ。中田これ中田って。中田株。こバーンって。偶然もいいとこだな。すごいね。なんじゃこれや。松井さんとこ私写真間違えましたね。すごいなこれ。ああいいでしょう。いいや、これで後で撮るか。さばけないよね。これもね。さばけちゃうやろ。お、風が逆になった。そんなことない。風逆になってないね。いや、西風になった。50センチぐらいです。50か。 50幅広いな。幅がすごいですね。これちょっとびっくりしましたね。エラみたいじゃん。うん、50.5ですね。ウェイ。うわ、指切れた。嬉しい傷じゃない嬉しいです。ド M になれるこの。おうおうおう。怒るな、怒るな。怒るな、怒るな。怒るな、怒るな。油が乗っちゃうよ。これはシールが出ちゃうんですね。うん、分かったよ。これ嫌いなんだよ、一番。セルビに嫌いなんだ。てかぶっといなあ、ほんと。でぶっといっつうか分厚いっすね。分厚いね。この厚さがねこれはすごいな。うん自分でもちょっとびっくりですね。これはいい型だ。しかも珍しくヒレが結構綺麗な方です綺麗よね。だね、これね。綺麗、全然。いかれてますよね。いいなこれ。これ釣りたい。これは本当琵琶湖だったら60クラスだ。本当に。うわ、すうん。ごい。下手したら僕6釣った時のやつより分厚いかもしれない。マジっすか。うん。こんなにいかつくなかったっすよ。重いっちゃダメよ。重いっちゃダメよ。まだ産んでないの。うん。まだまだ。半端がない。よし、これで入ってきた。これで入ってきたよ。これは価値高いな冗談抜きで。これでおっぽが入ってきたぞ。少し見えなきゃいちょっと持って帰ってくのためらいながらも。けないけど。こうやっててさ、おっぽがパチッとここに。パチンとここに。すごい。まだちょっと元気なんだね。まだ元気ですね。もうちょっと消耗させてもいいか。インドルだけ。
ライン取りぐらいはさせてくれ。ライン取りぐらいはさせてくれ。ライン取り。ねね、この超元気。ライン取りをさせてください。おい。ピチピチしてる。おい。これだってピーチピチ。ブラジルの中でね、相当回復してんだよ。ああ回復してますね。だから元気なんですね。そうですね。ブラシに入れたら元気になっちゃった。そう、回復しちゃいました。回復しちゃいました。大丈初めて見るなこの魚拓が。そう？僕は初です。あ、本当？うん。この販売機の前で撮ってましたし、魚拓をこう持って。うん、元気。上手に取れよ。上手取れよ。おとなしくしてればね、2、3分で取れたんですね。おとなしくしてれば2、3分。すっげえ。ライン取りさせてね、ライン取りをね。何枚でもいいですよ、サイズコード。何枚でも下にこけ出してもらいますよ。どうすか。いやそうくるか。そうしましよかったね、黒の T シャツでね。黒の T シャツでよかったね。おー元気じゃないか。これ元気だわ、すごい。すげえ元気だわ。すすんげえ元気ですね。回復しちゃいましたね。よかった。ごいですね。これはすごいですよ。ちゃんとお子さん産めるかな。あんまり頑張りすぎると下手っちゃうよ、君。でもトップでネスト狙いようないもんね。うん。ないよないっす。そう言われて。あ、これ絶対これからのやつっす。これからうん。のやつで。でしかもこの腹だと相当食ってて確かもうそろそろ大潮じゃなかったでしたっけ。週回り先週でしょ。あ、本当ですか。先週のヘラの畑の時、新月大潮前だよね。じゃあ次満月。次の満月。次のお塩狙いかこいつは。でもこの中の感じだとそこまで待てない感じじゃないですか。ポロポロ出ちゃう。出ちゃう出ちゃう出ちゃう。ブリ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 出ちゃう。ここからこういう風なお腹にしたら、こうラインとってやると、こい、こい。長田君何枚目ですか。2枚目。魚拓は2枚目。前回もサイズ的には同じぐらいだったので 50.5 とか。はいはいはい。うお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 う。確実に52に行ったらうん。持ってこようと思って。はいはいはい。だけどちょっと今回の腹がちょっとすげえからいやーってためられながらも